こちらアメリカのサラトガ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。シャトーウオン、これは好スタート。綺麗なスタートを切りました。フレンチバレー前に行きそうです。シングルアロマ、それに続いています。さらにはシャトーウオン、10番サンブライドル、その後ろ。もう一度先頭から見ていきましょう。セカンドフロンティア、先手を取りました。その外からシングルアロマ、その隣にエターナルハイツ、その外からシャトーウオン、緑の帽子サンブライドル、その後ろ。その外からナインカラット、並んで14番ハッピーレジェンド、ステイゴールド、後ろからになりました。すぐ後ろにシャープキャプテン、並んで11番フレンドリージョイ、内からはカリビアウェザー、その隣にサンフォードランサム、最後方にノーブルベル。各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。この辺りで各馬第1コーナーに入っていきました。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。もう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはセカンドフロンティア、すぐ隣にシングルアロマ、これに続くのがナインカラット、赤の帽子フレンチバレー、その後ろ。すぐ隣にシャープキャプテン、その横にエターナルハイツ、緑の帽子サンフォードランサム、その後ろ。その外にハッピーレジェンド、並んで2番ノーブルベル、シャトーウオン、この馬もこのグループステイゴールド、後ろからになりました。並んで10番サンブライドル。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。ここでフレンドリージョイ先頭に変わりました。シャープキャプテン、ほとんど差がありません。サンフォードランサム、3番手ステイゴールド、いい位置です。さあここからどうか。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭変わりました。先頭はサンフォードランサム、しかし後続の足色もなかなかいい。残り 200m フレンチバレー伸びてきた。残り 100m フレンチバレー先頭ステイゴールド、食らいつくフレンチバレー先頭だ。フレンチバレー、フレンチバレー1着、2着にはどうやらステイゴールド、勝ったのはフレンチバレー、見事な勝利です。こちらフランスのドービル競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬綺麗なスタートです。さて何が行くのでしょうか。トロットスター前に行きそうです。ダンシングジュディ、それに続いています。さらにはナミド、13番グレイトゲイリック、その後ろ。後方に控えたのがビーマイアステン、先頭に戻りましょう。なんと先頭はトロットスター、これには場内からも歓声が上がります。その外からダンシングジュディ、その外にグレイトゲイリック、オーペン、そのうちに続いています。その外にナミド、イタリアンコーラル、そのうちに続いています。この辺りで先頭が変わりました。ダンシングジュディ、2番手はトロットスター、これは絶好の手応え。グレイトゲイリック、3番手。さあトロットスター、このまま逃げ切れるかどうか。先頭変わってトロットスター、トロットスター、先頭。2番手はグレイトゲイリック、あと 200m トロットスター、先頭だ。残り 100m トロットスター、先頭。2番手はストラビンスキー、トロットスター1着、トロットスター完勝、トロットスター1着。2着はビーマイアステン、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。トロットスター、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらフランスのドービル競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。
スタートしました。各馬まずまずのスタート。先行争い何が行くでしょうか。ブラウンサミット前に行きそうです。エンドメンバーそれに続いています。さらにはサンシャインショー16番ロンドンロジック、その後ろハードボーイ、後方から先頭に戻りましょう。先手を取ったのはブラウンサミット、その外にバラードプレイ、その外からサンシャインショー、内からはエンドメンバー白の帽子サンエバート、その後ろ内からはマウンテンサニー、その外からロンドンロジック、すぐ後ろにインターティグレス、ライトデイム、そのうちに続いています。内からはケープゲート、クリスマスボール、そのうちに続いています。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭に戻りましょう。ブラウンサミット先手を取りました。前はブラウンサミット、サンエバート、ほとんど差がありません。アドマイヤコジーンいい位置です。先頭を捉えにかかります。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。先頭はアドマイヤコジーン、アドマイヤコジーン先頭、あと 200m、 アドマイヤコジーン先頭だ。残り 100m、 アドマイヤコジーン先頭、サンシャインショー迫る、アドマイヤコジーン1着、アドマイヤコジーン1着、2着にはどうやらサンシャインショー、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。アドマイヤコジーン、まさしく日本が世界に誇れる馬です。短い直線に入って後続は届くかどうか。ここで先頭に立った、ブローグレイン、ブローグレイン先頭、2番手はブローグレイン、カワチクリースト先頭、やはり強いカワチクリースト、プレイリーカフェ、プレイリーカフェ1着、2着にはどうやらカワチクリースト、見事に勝ちました。プレイリーカフェ、カワチクリースト2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。短い直線に入って後続は届くかどうか。先頭はメジロジャック、メジロジャック先頭、残り 100m、 エアシャカール抜けた、2番手はフライングローマン、エアシャカール1着、エアシャカール1着、2着はフライングローマン、これは桁外れの強さだ。エアシャカール短い直線に入ってここからが腕の見せ所。ここで先頭はキコボシキルデア、しかし後続の足色もなかなかいい。アグネスバトラー迫る、一気にアグネスバトラー、アグネスバトラー、アグネスバトラー1着、2着にはどうやらキコボシキルデア、見事に勝ちました。アグネスバトラー、キコボシキルデア2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。
4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ、先頭はヤマニンスワロー、あと 200m、 先頭はシーマジック、先頭はシーマジック、シーマジック、粘るイーグルカフェ、食らいつくシーマジック、先頭だシーマジック、シーマジック、1着2着にはどうやらイーグルカフェ、見事に勝ちましたシーマジック。イーグルカフェ2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。ここで先頭に立った MI ブラン、残り 100m、 カバーを一気に打ち切ります。2番手はコンサートボーイ、 MI ブラン1着、 MI ブラン完勝、 MI ブラン1着、2着は微妙です。これが世界の実力だ、 MI ブラン。